朝鮮半島を逆さまにした地図。あ、逆さ地図。逆さ地図、うん、結構好評で、はい、人民元っていうのはアジアの基軸通貨になれるもんなんですか。これがお金だって、その軍票で生活してたわけで、それ紙切れですよ。裏付けるその価値っていうものがない。そうそう、そういうものすごい決済をやってるアジアの基地なんですね、香港っていうのは。だからそれが人民元に取られちゃもうダメ。こんにちは、カズです。さっちゃんです。越境 3.0。はい、大井さん、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今回は特別ゲストです。大井幸子のグローバルストリームニュースで、そして武蔵野大学の、客員教授という、はいはい、でそして元リーマンブラザーズの、いろんな分析調査、ヘッジファンドの分析調査をね、うん、されていたという、大井幸子さんです。よろしくお願いします。お願いします。あの、大井さんのグローバルストリームニュース、はい、僕もよく見させていただいてるんですけど、結構いろんなお話ありますけど、その中で出てくるね、うん、この朝鮮半島を逆さまにした地図。あ、逆さ地図。逆さ地図、うん、あれ、この間大井さんとの対談でうちの動画でもね、これ使わせていただきましたけど、結構好評で、はい、あ、そうですか。そう、はい、今日はね、うん、この逆さ地図を元にしてちょっといろいろと思いつくことを何でも話してみようじゃないかという。大井さんね、うん、これ朝鮮半島ってこの地図で見ると本当になんかもう嫌な場所ですね、これね。だから盲腸みたいだって言ったら、ね、盲腸ですね。日本にとってなんかこのすごい嫌な感じの、うん、ね、ちょうどね、こう突き出してて、うん、本当に日本海のところこう出てるんですけれどもね、うん、まあ、昔はね、これ大陸が一緒だったから。あ、そうか、昔、本当大昔ですよね。大昔、昔っつったって太古の時代ってことですよね。万年の、それでまあ離れたわけですね、日本とこう大陸がね、うんうん、でね、これあれじゃないですか、中国にとってみればこの大韓民国っていうのは、うん、このアメリカの配下にある国がこの第一列島線のこの内側にある、要は中国によって自分とこの海域ですよね、これ。そうですよ、それに自分とこの領土ですよね。あの、大陸もくっついてるもんね。あのね、北朝鮮取ってくれば、うん、汽車で行けるじゃないですか。そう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 。で、そんなね、自分とこの庭に要は米軍基地があるみたいなもんなんでしょ、今のところ。そうです。それに加えてサードっていう、まあ、すごい高性能レーダーがあるので、うん、韓国の。それで結構ね、山奥の中国まで見えちゃうんですよ。あ、本当。それをね、すごい嫌がって、中国は当然ね。そりゃそうでしょう。だって丸見えなんだから、うん、それでそのサードの基地が、うん、ロッテのゴルフ場かな、うん、なんかに置いたんだよね。あ、本当。そしたらもうロッテなんてほら中国から出てけみたいな感じでいじめられちゃって、財閥のねロッテですけど、なんかね、いろんなことあった。そういう意味で、あの韓国中国のやり取りで、はい、そう考えるとこの韓国の立ち位置っていうのはすっごい微妙で、もともと日米同盟と一緒の、ね、同盟体であるはずなのに、いやいや、でも中国寄りにつかないとまずいのかな、うちの国はみたいな。いや、今はだから大統領がね、あの方ですから、はい、ムンジェイン、うん、だからどうしても指導者がもう中国寄りになってますよね、はい、みんなで北の方に寄ってますからね。ですよね。で、まあ、北朝鮮というのは、まあ、前回もお話した通り、中国にとってはある意味自分とこの子供みたいなもんで、お母さんとお父さんね、お父さんがソ連、お父さんロシアで、うん、で、要はその北朝鮮という社会主義の国を大韓民国とくっつけてしまって、お前ら一緒に仲良く兄弟やれよみたいな感じにしちゃった方が中国的にはもうハッピーですよ。いや、どうかな。でもほらね、兄弟でついてこの子だけが強くなって親に歯向かったら困るし、いろいろ問題あると思うし、まあ日本にとってみれば分裂してもらった方が力が分散して歯向かってこないから、まあそっちで内輪で揉めときなみたいな。そうまあね、ちょっとずるい考えかけども、うん、あれだな、ね、ロシアが、うん、その例えばジョージアとかアゼルバイジャンとかアルメニアとかね、あの辺りの国々をこう分割させておくっていうのと一緒なのかもしれない。分割させて統治せよっていうね、昔からあの植民地政策でありましたけど、うん、民族同士が仲良く しないで、まあ、どっちかっていうと、そういろいろな理由で、ね、民族が違う、お前ら宗教も違うとか、あだこうだで、ね、揉めてもらった方が、うん、まあ、統治する側としてはいいんですけど、うん、韓国とね、あの北朝鮮の場合、民族一緒で言語も一緒で、うん、同じその文化の人ですから、やっぱり仲良くしたいですね、うん、心情としてはね、したいですよね、うん、ムンジェインさんもね、親戚は北朝鮮の方にいらっしゃるということで。そうですよね、うん、でもこれあれですよね、うん、本当前回大井さんもおっしゃってましたけど、これ米ソ東西冷戦時代の名残じゃないですか。そう、で東西
西冷戦の名残ってもうみんな全部終わってますよね、話が、うん、終わってる。ベトナム、南北ベトナムもそう、東西ドイツもそう、うん、もう全部なくなって綺麗に一つの国として、はい、仲良くやってちゃんちゃんってなってるけど、うんうん、ここだけが分断されたまんまでしょう。ここだけ残って、ね、で今米中対立で余計複雑になってね、複雑ですし、韓国からしてみたらもう超やりづらい状況じゃないですか、これ。そうですよね、うん、で中国はこう内陸からね外に出ようとすると、東の方はこうどうしても日本海、それから東シナ海、南シナ海、海に出てて、うん、で太平洋まで行くと。それがまあ中国の海洋進出のね、そうですよね、戦略ですけど、うん、でその戦略の中で中国が考えている対アメリカの防衛ラインっていうのが、この黄色で書かれた第一列島線なんでしょ。列島線ですね、うん、だから昔はね、第二次世界大戦の頃は日本軍が今の南沙諸島とかフィリピンとかあっちの方にね、うん、出てって石油の利権とかいろんなもの取りに行ったり、そう、日本円のこう、ね、経済圏、経済圏作ろうとしたじゃないですか。しました、しました。その後ね、うん、あのアメリカが戦争に勝って、うん、でドルの経済圏になって、アメリカがフィリピンとか、うん、ああいうところを自分たちの経済圏に入れて、うん、でアメリカドルとか香港ドルとかみんなドルでね、うん、ペックして、でアメリカの経済圏になって、そこに今中国がこう出てって、うん、で南シナ海のあそこに、ね、第一列島のところのすごいこう、うん、なんか軍事基地を作ってますね埋め立てて、そうそうそう、あ、だからこれ中国にとってみてのこの尖閣とか南沙諸島、スプラトリー諸島っていうのはどういう位置づけなんでしょうね、うん、中国政府にとって。中国政府から見ると、とにかく外へ出て、うん、海洋進出しようとすると、どうしてもこの日本海、日本海は あの、まあ、あれだけど、その下の方ですよね、要するに台湾海峡のところからずっとこう行って、うん、で太平洋まで出るのに尖閣諸島のこのラインを突破していかなきゃいけないわけですよね、うん、とその日本がこう横たわって、うん、沖縄とかそういうところにこう基地が、アメリカ軍の基地があって、うん、通れないですよね。グアムもあって、まあ、グアムはちょっと遠いんですけどね、うん、で、フィリピンとか、うん、まあ、そういう親米の国がいると。そっちがあのスプラトリー諸島の方ですね。こっちの方ですね、うんうんうん、だから中国としてはこの尖閣と南沙諸島はどうしてもこじ開けたいと。そうそうそう、そこを自分たちの領土に、なんですかね、手をつけてるか、うん、そうですよね。で取り込んじゃったら、その今 の、 あの香港もそうですけれども、うん、香港ドル、台湾ドル、それからフィリピンもね、ドル経済だったりとか、うん、そういうところ全部自分たちの経済圏にしたい、うん、通貨もそこで人民元の海を作りたいわけですよ。そうか、そっちにつながるのか。だから軍事の面と経済、通貨全部ね、一緒のワンパッケージなんですね。ああ、うん、それね、大井幸子のグローバルストリートニュースで前回その話しましたよね通貨戦争の行方、はい、通貨戦争ですね、はい、うん、やっぱり基軸通貨として、まあ、人民元をこの存在感を出していきたいと、うん、そうですよね。一帯一路もありますけれども、うん、この、まあ、昔日本軍の陣地っていうのかしら、戦ってこう影響力を持ってたところで、うん、今アメリカになって次に中国がこう取りたいという、うん、陣取り合戦みたいな、うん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 、それどうなんでしょう、大井さんから見てどうなんです、人民元っていうのはアジアの基軸通貨になれるもんなんですか。いや、ちょっと難しいんじゃない、難しいんじゃないですかね。その理由は、うん、理由はその決済とか通貨ってただばらまけばいいってもんじゃなくて、うん、やっぱりそこで取引してもらって、うん、決済しなきゃいけないじゃないですか、うん、それとその通貨を使って、うん、みんなが豊かにならないと、経済成長していかないと、うん、通貨の価値が保たれない、うんうん、だからどうしてもドルがみんな信頼するっていうのは、うん、まあ、アメリカ経済見てくださいと、アメリカ経済なんだかんだ言いながら、うん、結局成長してるし、うん、株価も高いと、うん、でそのドルで決済してるから、うん、安心だと、うん、だけどもしこれが中国の通貨になった場合、人民元になった場合、中国の例えば習近平政権が、うん、じゃあもうその取引はやめろとか、うん、この間だったじゃないですか、アリババだとかジンジーだとか、そうだね、君たちもうね、あの上場しちゃダメだとかね、ほろっと手のひら返って、うん、いつどこでどう変わるか分かんないっていうリスクがあるから、それが怖いんですよね。あ、急に変わっちゃうとか、あるいは日本軍だって昔その地域に行って軍票っていうのを撒いたわけですよ、これがお金だって。でその日本が占領したところはその軍票で生活してたわけで、それ食料かとかなんか決済したりとか、だけど日本軍がもう負けちゃって引き上げたら紙っきれですよ。そしたらお金がなくなって、でものすごいインフレになるっていうんですか、そうか、物がないからね、
大変なことになったっていう事態がありました。裏付けるその価値っていうものがない。そうないとね、人民元がただそこにいて、じゃあみんなに人民元ですよってばらまいてもそれだけだと、経済圏が成り立たない。どこでどうコロッとね手のひら返すかっていうことも怖いですよね。だって香港とかまさにそうじゃないですか。今だから香港は香港ドルだけど、香港はねもともと BIS で国際決済銀行、大きなその世界のお金をこうやり取りする決済銀行があるんです。そこのアジアの本拠地ですね、でそこがいろんな決済をオフショア、タックスヘイブンみたいなところからこう流れてきてっていう、それをヨーロッパに回すとかですね、そういうものすごい決済をやってるアジアの基地なんですね、香港っていうのは。だからそれが人民元に取られちゃこれ困るから、そこまではねならないと思うんだけど、いやでもね、中国は香港をその一国二制度を維持する、50年間維持するっていうことを国際社会で約束してたはずじゃないですか。そうなんですね。でも一国二制度を維持しなくなりましたよね。もうダメですね。香港国家安全維持法でしたっけ。そうすごいことになってますね。すごいなってますよね。だそういうその、言ってみればその手のひらひっくり返すようなこと、そういうことがやっぱりね起こり得る状態なので、だからイギリスが香港を返還した時は、多分その経済としてイギリス、実際にはドル、香港ドルでもあるんですよね、だけど返還しても政治的に中国が統一しても経済は守れると思ったけど、もう経済減ってくるんじゃないもんね。ですよね。政治のためならもう経済繰り返しちゃうから。そうそういう状況になっちゃってるので、ちょっとそこがね違う、イギリスの人も読み違えたのか、そこまでその政治力権力を維持するために経済的な利益をひっくり返してまでもっていうことは考えなかったのかもしれないね。大井さん、これ逆に日本はどうですか。この逆さ地図を見て。逆さ地図ですね。日本はこれ見るとですね、本当に昔中曽根首相が日本は不沈空母だって言ったんですよ。で、不沈空母って沈まない空母ですよね。だからアメリカが太平洋から来て、で中国大陸、当時まだ米ソ冷戦とかやってたから、ソ連と戦う時に日本がちょうど防波堤っていうんですかね、だから日本を守ってね、アメリカ軍守るんだぞと、だからアメリカのために戦う日本みたいな感じで、だそれを聞いて、レーガン大統領、中曽根いいこと言うねみたいな感じで、で論安ってあったじゃない、昔なんか論安関係なんかありました、ね、ロナルド・レーガンと中曽根の、はい、そんなこと言って、ね、プチン空母だとかなんかね、そんなことが言われて、だけどこれ見るとそういう役割なんだなと、この日本ネットは。でも逆に言うと日本っていうのは中国にとって非常に重要な場所にあるっていうことも言えるじゃないですか。だからある意味中国のなんか逆手を取ってね、なんか中国にとって守る防衛ラインとしてはなくてはならない位置なので、そこを日本がうまく利用しながらね、いやー中国とうまく付き合うって難しいかな。どの国も大変なんじゃないですか。そうですね、なんか中国に対してものすごい技術協力とかしてきて、そっちの方でね、経済的な面で、そう平和的にはね、平和的に尽くした面があると思いますよ。だからこれ以上なんかね、軍事的に何かするっていうわけにもいかないし、難しいですね。いやこのね、逆さ地図ね、もう本当に話が尽きないんですけれどもこの大井幸子のグローバルニュースでもね、韓国消滅っていうテーマですごい再生回数叩き出してますね。そうですか。そちらの動画の方もぜひお楽しみいただけたらと思いますんで、大井幸子のグローバルニュース、概要欄のリンク貼り付けておきますので、ありがとうございます、はい、ぜひ、チャンネル登録してお楽しみいただけたらと思います。越境 3.0 チャンネルではこういった世界の情報をお届けしております。毎日夜8時に更新しています。世界の情報をもっと知りたいなと思った方はぜひチャンネル登録いただけると嬉しいです。本日も最後までご覧いただいてありがとうございました。ありがとうございました。せーの、Here we go!